お疲れ様です。今更ゲームレビューの大沢です。このチャンネルは発売から時間が経ったゲームをレビューしてアップデートや修正が落ち着いた状態のゲームに今一度目を向けてもらうきっかけになることをコンセプトにやっています。今回はネオンアビスについて今更レビューしていきます。はじめに本作を遊んだ感想なんですが、めちゃくちゃ手触りがいい良作ローグライクでした。覚えることは少ないし、操作もシンプルだからどんな人でもすぐ楽しめるし、ドットのグラフィックは懐かしさと味があってゲーマーには親しみやすいはず。特にローグライク未経験の方が本作でこのジャンルに入るのは大いにありだと思います。夢中になってリプレイしたり、毎回異なるビルドで遊ぶ楽しさをすぐに感じられる入門作としてちょうどいい作品です。2025年には直接の続編であるネオンアビス2の展開が予定されているので、シリーズの今後にも期待できます。この動画ではそんなネオンアビスを実際に遊んでみて感じたことをどんなゲームなのか紹介しつつ、ライトゲーマー目線で色々語っていきます。未プレイの方は検討の参考に、プレイ済みの方も本作の感想などコメントいただけると嬉しいです。主観のレビューではありますが、皆さんのゲームライフの役に立てればと思うので、ぜひ最後までお付き合いください。高評価とチャンネル登録もよろしくお願いいたします。それではまずはネオンアビスの概要から紹介していきます。ネオンアビスは2020年7月に発売されたローグライクアクションシューティングです。左スティックで移動して右スティックを倒した方に射撃するというツインスティックシューターと言われるタイプの作品です。本作のストーリーは、世界を支配しつつあるタイタングループによって家族をバラバラにされた主人公が、復讐のためにハデスが結成したグリム軍隊の一員になり、現代に生まれた神々が潜む奈落のダンジョンに挑んでいくというもの。ということなんですが、いざゲームを始めるとまともな説明もないままいきなりダンジョンに落とされて戦わされて、やられて戻っても当たり前のように何の説明もなくゲームが続いていくので、このストーリーは合ってないようなもんですね。Steam の販売ページとかにこんなようなストーリーがちょろっと書かれているんですが、チュートリアルを兼ねた最初の探索が終わってもそういう話は全然されないので、ファミコン時代によくあった取説にあらすじ書いてあるけどゲーム内では触れられないっていうやつくらいストーリーの存在感はありません。純粋にローグライクなアクションを楽しむことに特化した作品で、少なくともストーリーを楽しむ作品ではないですね。そんな本作の特徴は、様々なスキルを持った10人弱のプレイヤブルキャラと400を超える多彩なアイテム、そしてキャラの後ろをゾロゾロついてくるペットを組み合わせて戦っていく面白さと、探索の様々な場面で試される運要素の強さです。ローグライク要素のあるゲームなので、やられたら全てを失って拠点に戻されるわけですが、その代わり1回のプレイが続くほどキャラはどんどん強くなるし、攻撃も派手になっていくので見ていてとても爽快です。いいアイテムが拾えてビルドが組み合うと出てきた敵を瞬殺できるようになるので、無双感を味わう楽しみもあります。一方、簡単に先に進めないくらいの結構手応えある難易度にもなっています。私は今回ノーマル難易度中心に遊んだんですが、それでもだいぶ苦戦しました。特に後半のボスは耐久力が高いので長期戦になりやすく、激しい弾幕の中でじわじわライフを削られて負けちゃったり、そもそも出てくるアイテムの噛み合いが悪くて序盤であっさりやられちゃうなど、ゲームに慣れても一方的にならないいい塩梅の難しさも感じました。各種プラットフォームに対応していて、価格は基本が2000円ほど。プレイヤブルキャラやゲームモードを追加する3つの DLC を加えても全部で3000円くらいと手に取りやすいんですが、セール時には1000円以下まで下がることもあるので、ちょっとでも気になったらとりあえずウィッシュリストに入れておくといいと思います。それでは本作がどんなゲームなのかをもう少し詳しく紹介していきたいのですが、基本的には他のローグライクと同じように目的はランダム生成ダンジョンの採用に到達することです。道中で手に入る様々なアイテムを駆使して自キャラを強化し、途中で出てくるボスを倒しながら奥へ奥へと進んでいきます。プレイヤブルキャラは DLC を含めて10人くらいいて、それぞれ初期のライフや所持品が違い、一人一人が特徴的な固有能力を持っています。メインの武器は大体がめちゃくちゃ癖の強い様々な銃で、そこにいろんなアイテムで効果を乗せてビルドを組んでいくっていう感じです。持てる銃は一つだけですが、アイテムはいくつでも持てるので、アイテムを拾えば拾うほど自キャラに効果が追加されていきます。なので、どれを捨ててどれを拾おうかなっていうような悩みは基本的にありません。アイテムの中には本当にいろんな効果を持つものがあって、例えば2段ジャンプできるようになるものとか、ずーっと宙に浮ける状態になるものとか、撃った弾が分裂したり爆発するようになったりなどなど、尖った性能のものが非常に多く、一つ拾うだけでも操作感は大きく変わります。またアイテムとは別に卵が拾えることがあって、運がいいと孵化した際に中からペットが出てきます。ペットは全部で30種類くらい存在するんですが、
自動で攻撃したり、アイテムを拾って別のものに変化されるなど、こちらの効果もまた様々。アイテムとの違いは、卵が孵化するまで何が出てくるかわからないのと、敵の攻撃でやられてしまうこと。自キャラの後ろをついてくるから意識して守ったりとか消しかけたりするようなことはできないんですが、数が増えるとずらーっとついてくるので画面が賑やかになります。ランダム生成されるダンジョンは小さい部屋が連なって構成されていて、現れる敵を全滅させると先へ進めるという仕組みです。部屋の種類は普通に敵を倒すものからアイテムが置いてあるボーナス部屋、UFO キャッチャーなどのミニゲームを遊べる部屋とか色々あって、種類は多くないんですが、必要十分な量が用意されていてプレイヤーを楽しませてくれます。また探索する上でリソース管理が重要になるのも本作の特徴です。本作には先ほど紹介したアイテムの他に鍵、爆弾、お金という3種類のリソースが存在します。爆弾を使わないと開かない石の宝箱とか、鍵で開けないと進めない壁など、ダンジョンのあちこちでこれらが必要な場面に出くわすので、これらリソースの収集と使いどころの判断には毎回悩まされます。加えてリソースを消費したからといっていいものが得られる保証はないんですよ。例えば爆弾で壁を壊して先に進んだら行き止まりにしょうもないものが置いてあるだけだったとか、ミニゲームをやろうと機械にお金を入れたら機械が爆発してお金を飲まれた上にダメージまで受けちゃうとか、二者択一でアイテムを選ぶ場面も多いんですが、このゲーム基本的に拾わないとアイテムの説明文を読めないので、迷った末に役に立たない方を拾ってしまって後悔するなんてことも日常茶飯事です。全体としてはシンプルな作りで、多くの人が触ってすぐに理解して楽しめる作品だと思います。ビルドはキャラの固有能力と一つの武器を中心に、あとは出てきたアイテムと卵をどんどんくっつけてひたすら持っていく大雑把な感じだし、探索は3つのリソースを使っていろんな場面で迫られるギャンブル的な判断を重ねながら運に頼りつつ進んでいく感じ。覚えることは少ないし、操作も簡単だから非常にとっつきやすいんですが、運要素が強いので基本は行き当たりばったりです。プレイの中でゲームに慣れて上手になって攻略していくっていうよりも、3割実力、7割運頼みって感じで進んでいくゲームですね。出現する敵やアイテムのオンオフ機能とか、私が遊んだ Steam 版にはチートコードも用意されていたので、そういった意味でもローグライク初心者に向いている作品だと思います。運に振り回される場面が非常に多いゲームなので、実力で進んでいきたいって方にはちょっと不向きかもしれませんが、ビルドの方向性とかアイテム同士のシナジーとか、そういった知識なしで楽しむことができるので、気軽にちょっとやってみようかなくらいの感覚で手に取るとちょうどいい作品だと思います。では次に私が本作について面白かったなと思ったことを紹介させてもらいます。全体的に楽しかったんですけども、ダンジョンに潜っていく中で快感を感じるポイントが多かったのが特に良かったなって感じました。このゲーム、ダンジョンに入った直後は豆鉄砲みたいな弱っちい銃でちまちま戦うしかなくて、見た目も地味だしちゃんと狙わないと敵に当たらないしで、結構めんどくさい感が強いんですよ。自キャラは弱いし永続強化もないので、最初はいつもそんな状態からのスタートになるんですが、そこでいい武器とか一つ強力なアイテム拾うだけで一気に戦いやすくなるんです。BB 弾撃ってんのかみたいなしょぼかった弾がビームに変わって当てやすくなり、アイテムを取ったらそのビームが2本になったり太くなったりして目に見えて強くなっていきます。なのでいいものを拾った時のよっしゃっていう快感が大きくて、それを頻繁に感じられるからすごい楽しいんですよ。かなり運要素が強いゲームなので、運の壁を越えていいものゲットできた時がすごい快感で、そんな感じで戦力が1回整うと安定してどんどん先に進めるようになりますし、そうやって進んでいくといろんなものを拾うことができて、より盤石な体制を築けます。なので先に進めば進むほど加速度的にプレイが快適で楽しくなっていくんですね。ボスも楽勝で倒せるようになったりしますし、無双感がどんどん出てきます。持てるアイテムの数に制限がないので、付け足し付け足しでどんどん強くなっていく。行くところまで行くと部屋の隅で適当に撃ってるだけで画面が極太ビームと跳ね返る弾とよくわかんないエフェクトで埋まっちゃって、敵の姿を見つける前に一掃できるような状態になるので、そこまでいけるともうすごい気持ちいい。賭けに勝ってそのまま勝ち続けていくみたいな、そういう類の快感が摂取できます。うまくいくとめちゃくちゃストレス発散になるので、つい何時間も続けてリプレイしちゃいました。
では続いて本作の気になったところについて3つほど話をさせてもらいます。1つ目に気になったところは、操作キャラの固有能力がほとんど役に立たないことです。操作キャラは10人ほどで DLC を入れると全部で20種類くらいの固有能力を選べるようになるんですが、そのどれもが微妙と言わざるを得ない内容で、悪い意味でキャラクター選択に悩みます。能力をざっくり代分すると、効果は強力だけどリスクと釣り合わなくてすごい使いづらいもの、ないよりはマシだけどあっても大して役に立たないもの、そしてまるで使い道がないもの。どの能力もほぼこの3種のどれかなので、固有能力を生かした戦いっていうのがほとんどできません。大体どれも毒にも薬にもならないので、どのキャラ使ってもプレイ感が変わらないんですね。一応効果は強力だけどリスクと釣り合わない能力を持つキャラだけは操作してて違いを感じるんですが、それも単にリスクがでかすぎて難易度が上がるっていう意味での違いなので、キャラクターに関しては人数は多いけどどれも大差ないと感じました。2つ目に気になったのは、強くなると武器のエフェクトが邪魔になるところ。ここまで話してきたように、先に進むほど強くなって無双感が得られるのが本作の魅力の一つですが、武器の攻撃エフェクトがどんどん派手になるので、終盤は視認性が非常に悪くなります。派手なこと自体は面白いんですが、敵の弾はもちろん、敵の位置とか自分の位置さえ見失うくらい画面がうるさくなるので、雑魚は瞬殺できるからいいんですけど、耐久力が高い後半のボスと戦うときはほぼお祈り回避の戦闘になっちゃいます。自分の弾が敵の弾を操作するわけではないので、自分が撃つぶっといレーザーの後ろを敵の弾が飛んできてて、いつの間にか被弾してて気づいたらライフゼロなんて巻き方も多かったですね。見た目の派手さは本作の魅力だと思うんですが、視認性は担保してほしかったですね。最後3つ目に気になったのは、プレイヤーに不利になる要素が結構多いこと。基本的にアイテムは拾うまで効果がわからないし、ペットは孵化するまで何が出るかわからないのに、それらの一部にはプレイヤーの不利に働いたり探索の邪魔になる効果を持つものがそこそこあるんです。しかもそれらを能動的に捨てることができないので、手に入れてしまったらそのランではそれらを抱えたまま進んでいかないとなりません。また先日したように本作は運要素がかなり強いゲームなんですが、その運要素がプレイヤーに不利に働くことも当然あります。というか体感ですが、4対6くらいの割合で不利に働くことの方が多いように感じました。プレイが進んでこちらの体制が盤石になっていれば多少の損は気になりませんが、序盤の弱くてリソースが少ない苦しい時に運が不利に働くと結構気がそがれるんですよ。まあ運頼みの要素に一喜一憂するのも醍醐味なので、悪い結果になるのがダメってわけではもちろんないんですけども、それがあんまり多いと気持ちが萎えるのは確かなので、この点はちょっと好き嫌い分かれるポイントかもしれません。あと色々と説明不足な部分があるのもプレイヤーに不利に働くポイントですね。大体のものは拾って試せばわかるんですが、ごく一部ですけど、私が35時間ほど遊んでも結局使い道わかんなかったなってものもあったりするので、全体的にもうちょい親切な説明は欲しかったです。本作には有料 DLC が3つ用意されていて、価格はそれぞれ200円から400円程度です。内容はこんな感じなんですが、どれも大きく体験を変えるようなものではないので、個人的にはあってもなくてもなっていったところ、エンドレスモードと新ボスを追加するクロノトラップは入れてもいいかもですが、他2つは戦術したプレイヤブルキャラに関するものなので、なくてもいいんじゃないかなとは思います。とはいえ、これらもセール時には100円とか200円くらいまで安くなっていることがありますので、買おうと思った時に気にならない金額になっているなら、とりあえずで買ってもいいと思います。ということで、今回はネオンアビスを紹介させていただきました。ローグライクアクションはこれまでにいくつか遊んできましたが、本作はその中でも一番カジュアルで頭を使わずに楽しめるゲームだったと思います。運に振り回される行き当たりばったりなゲーム体験は、高い戦略性や硬派なローグライクを求める人には物足りないかもしれませんが、序盤を突破して本格的な面白さに気づくまでにそれほど時間がかからないので、始めればすぐ勝手を掴んで楽しめるというか、よくわからなくても出てきたものを拾っていけばどんどん楽しくなっていく、気軽に楽しめるいいゲームでした。この画面のわちゃわちゃ感に惹かれた人はぜひ手に取ってみてはいかがでしょうか。このチャンネルは発売から時間が経ったゲームを今更レビューすることで、発売当時に見逃したりプレイを見送ったゲームに目を向けるきっかけになることをコンセプトにやっています。これからも発売から時間が経って修正やアップデが落ち着いたゲームをライトゲーマー目線でレビューしていきますので、ぜひチャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。次回の動画でまたお会いしましょう。お疲れ様でした。